駅での一番人気のある新宿本町、若宮新宿本線は、東京名護、高小田でございます。運賃は大人180円、お子様は90円です。6歳未満のお子様は、お客様1人につき、2人までは不便です。3人以上の場合は、同時料金をいただきますので、ご了承ください。The next stop is 東海道。失礼します。北海道